よし、あれが輸送車か。なぜ止まっているんだ。突入する。静かに。音を立てるな。この辺りに隠れたはずだ。探せ。そこにいるのは分かっている。手裏剣術。水のように突入する。なんだ。突入する。音を立てるな。水のように動け。暗闇に隠れているのは分かっている。罠か。面白い。動かないで。あんた何者？一匹狼か。ガキか。奴らが探していたのはお前か。いや、私じゃない。私は猫みたいに静かなんだ。こんなところで何をしているんだ。この荷馬車の積み荷を見かけて、こんなところじゃかわいそうだから私が持って帰ってあげようと思ったんだ。そろそろ逃げた方がいい。ここはお子様のいる場所じゃない。他で遊びな。ねえ、私の罠を見たでしょ。連れてったら役に立つよ。追っ払ったってついていくけどね。お前の相手をしている暇はないんだが、まあいいだろう。ついてこい。ただし言うことを聞くんだぞ。はい、先生。先生はやめろ。差し足。静かに。音を立てない。突入する。よし、行くぞ。手際いいんだね。大人だからな。静かに。水のように。あそこまで届かねえ。見事な立ち回りだ。ありがとう先生。その呼び方はやめろと言っただろう。うまなく探せ。見かけたか。やつらだ。突入する。いるのか。水のように動け。できるわよ。キツネが狩り中よ。音を立てるな。静かに。刃が血を欲しがっている。突入する。音を立てるな。進捗は。
剣術。静かに。個人。よし、行くぞ。手際いいんだね。まあ、大人だからな。こそこそと抜き足。ワナさん、起きてね。素敵なメロディー。雲の巣に足を踏み入れるってね。楽しいわね。私が鳥の声真似をするよ。うまくいくよ。うまくいったわ。そう、もらうわね。手を貸そうか。大丈夫だよ。ありがとう。ゆっくりと。時間がもったいないぞ。百姓どもを見張ってろ。水のように動け。音を立てるな。そうだな。怠けた百姓め。静かに。静かにして。蛇みたいに巻いてるわ。メロディー、行くわよ。嫌なサプライズでしょ。差し足。あそこまで届かない。バッチリな罠ね。あれはなんだ。攻撃されてるよ。風を切る。手裏剣だ。私にも一つちょうだい。絶対にダメだ。どうして。鳥の声。今行くわ。今の聞こえたぞ。刀を使うか。個人的な恨みは頂戴する。突入する。誰もいらないんでしょう。我ながら上出来。ついてないぜ。百姓どもを見上げろよ。水のように動け。今ならどこだ。どんどん飲めよ、アホの牛め。するな。君主様は簡単ね。さないぞ。我ながら上出来。じゃあならねえ。差し足。しろよ。どんどん飲めよ、アホの牛め。教えろよ。まだ終わらんのか。静かに。怠けた百姓め。刃が血を欲しがっている。突入する。個人的な恨みはない。音を立てるな。進捗は。崖を見張れ。ついてないぜ。静かに。百姓どもを見張ってろよ。
主様はお気に召さないぞ。居場所はまだつっかえてるのか。どこに行ったんだ。遅すぎる。楽しいわね。もったいないぞ。かはっ、うん、ちゃんと、うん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 、どうやって残ったんだ。人頭完了。見つけたら情けは無用だ。見つけたぞ。水のように動け。刀を使うか。音を立てるな。個人的な恨みはない。待てよ、見逃して。死んでるぞ。お願い、助けてください。幽霊じゃないよな。見つけ次第攻撃だ。どんどん飲めよ。アホの締め。足跡か。どこに行ったんだ。剣術。危険は去った。持ち場に戻れ。君主様はお気に召さないぞ。突入する。静かに。キツネが狩り中よ。私にもらってほしいって。怠けた百姓め。水のように動く。できるわよ。ついてないぜ。突入する。刃が血を欲しがっている。なぜこんなに時間が。お牛、怒らせると危険だ。それを。静かに。正面。今行く。もらうわね。突入する。水のように動け。音を立てるな。水のように動け。音を立てるぞ。ついてないぜ。静かに。あの音。ふたはため完了。静かに。できる。私にもらってほしいって。音
音を立てるな。突入する。水のように動け。怠けた百姓め。音を立てるぞ。二旗目完了。音を立てるな。幼児隠れの術。なんて変な音なのかしら。どうやって突入する。水のように動け。まだ終わらんのか。突入する。音を立てるな。水のように動け。なぜこんなに時間がかかるのだ。何が悪かったんだ。俺が敵の気をそらす。音を立てるな。面白いよ。水のように動け。今ならどうだ。突入する。静かに。突入する。簡単ね。今見たの。音を立てるな。音を立てるぞ。コセコセと。敵はまだいるかもしれん。突入する。音を立てるな。水のように動け。静かに。おうし、怒らせると危険だ。それをうまく利用したらどうだ。傷つけないで。おうしを。いや、ちょいとつくだけで十分だ。我ながら上出来。キツネが狩り中よ。ならどうだ。こっちにはもっと荷馬車が。怠けた荷馬車だね。上には誰も注意を払っちゃいない。飛び乗ってやろうよ。悪い策ではない。音を立てるぞ。なぜこんなに時間がかかるのか。突入する。まだ使ってるのか。まだ終わらんのか。刃が血を欲しがっている。静か。
水のように動け。音を立てるな。崖の上の大きな岩が見えるか。どんな石に見える？馬車はまだ突っかえてる。美しい石だね。崖から身を乗り出すのが好きな石。誰かが下を通りかかるのを待っているのかもね。ああ、俺が使うような言葉ではないが、ま、原理は同じだ。進捗は？なぜこんなに時間がかかるのだ。まだ終わらんのか。俺の仕事だ。突入する。音を立てるな。わかってるんだ。静かにして。そう、静かにね。よっと。筋がいい。誰に教わった？野良猫さ。野良猫か。何もないな。へい。ネズミの歯。今ならどこだ。静かに。刀を使うか。なぜこんなに時間がかかるのだ。水のように動け。剣術。今なら突破。はっ。三。うっ。やっつけてやる。簡単ね。止まれ。見事な立ち筋だ。ありがとう先生。その呼び方は。馬だけ探せ。ゆっくりと。楽しいわね。荷馬車はまだ突っかえてるのか。こそこそと。できるわよ。今行くわ。小刀さん。今ならどうだ。起きてよ。見事な立ち筋だ。ありがとう先生。その呼び方はやめろと言っただろう。うまなく探せ。やっつけてやる。殺されてる。手裏剣を使おう。
まだ突っかえてるのか。さあ、浮き足、手裏剣が使える。突入する。今ならどうだ。三人目完了。手裏剣が使える。音を立てるな。今ならどうだ。水のよ、手裏剣術楽しいわね。小刀さん、起きてよ。進捗は？三人目完了。ちょいとうますぎる。止まれ。音を立て。すごい。ゆっくりと。居場所はまだ突っかえてるのか。手裏剣が使える。剣術。進捗は？三人目完了。ちょいとうますぎるんじゃないのか。どういう意味だい。なんでもない。あと一人。見事な立ち筋だ。ありがとう先生。その呼び方はやめろと言っただろう。できるわよ。そう、静かにね。水のように動け。まだ終わらんのか。差し足。静かに。突入する。今ならどうだ。我ながら衝撃。なぜこんなに時間がかかるのだ。水のように動け。ネズミの歯。進捗は？はっ。楽しいわね。ワナさん、起きてね。クモの巣に足を踏み入れるってね。誰もいらないんでしょ。まだ終わらんの。他の者に知らせろ。こそこそと。あそこまで届かねえ。静かにして。見つけたら情けは無用だ。闇の中を張ってるのか。
隠れても無駄だ。俺は騙されんぞ。音を立てるな。張ってるのか。茂みに隠れているのか。どこに行ったんだ。気を抜くな。誰もいないな。持ち場に戻れ。今車はまだ突っかえてるのか。簡単ね。蛇みたいに巻いてるわ。嫌なサプライズでしょ。素敵なメロディー。メロディー、行くわよ。鳥の声、今行くわ。暗闇に隠れているのか。ふん、何でもないぞ。もらうわね。なぜこんなに時間がかかるのだ。抜き足。罠さん、素敵なメロディー。誰だっけ。小刀さん、起きてよ。うまくいったわ。きつ、私にも。楽しいわね。抜き足。静かに。突入する。あそこの荷馬車が見えるか。大砲が乗ってるやつだ。お、車輪が止められてるね。自由になりたがってる。ならば止め具を破壊するべきだ。静かに。手裏剣を使おう。刃が血を欲しがっている。刀を使うか。剣術、水のように動け。突入する。音を立てるな。静かに。水のように動け。酒。そこのお前。音を立てるな。見つけた。これの仕事だ。やつらを見つけた。うまくない。やっつけてやる。やめの中隠れても無駄だ。敵は得意じゃないのに。くそ。音を立てるな。静かに。水のように動け。あそこの荷馬車が見えるか。大砲が乗ってるやつだ。お、車輪が止められてるね。自由に乗りかかってるよ。ならば止め具を破壊するべきだ。旗4つ。次は象の場所で無限に合図を送らねばならん。無限って誰。すぐにわかる。今行くわ。でもありえない。どうやって。そう、静かにね。鳥の声。雲の巣に足を踏み入れるってね。俺たちにできることはない。
誰もいらないんでしょ。簡単ね。音を立てるな。静かに。水のように動け。幼児隠れの術。蛇みたいにメロディー。嫌なサプライズ、私にもらってほしいって。できるわよ。何を見ている。音を立てるな。酒。へい。刃が血を欲しがっている。俺が敵の気をそらす。刀を使うか。ここは立ち入り禁止だ。静かに。簡単ね。できるわよ。ゆっくりと。そう、静かにね。酒。突入する。水のように動け。音を立てるぞ。音を立てるな。俺が敵の気をそらす。突入する。だけ。音を立てる。幼児隠れの術。静かに。音を立てるぞ。今のは何だ。俺が敵。まだだ。バク。いい。水のように動け。静かにして。うん、雲の巣に素敵なメロディー。今行くわ。はっ、バッチリだね。返事を呼べ。いいか、見つけ次第攻撃だ。
気をものめ。見つけたら情けは無用だ。奴ら本当に敵を見たのかよ。まとまって行動しろ。どこに誰かいるのか。何を探せば。幽霊じゃないよな。油断するな。騙されるぞ。静かに。見られないぞ。犯人は。静かに。動くな。くそ。突入する。音を立てるな。やっただ。くそ。俺が敵の気をそらす。水のように動け。変な音なのかしら。今行くわ。さしあし。ワナさん。鳥の声。雲の巣に足を踏み入れるってね。誰もいらないんでしょ。蛇みたいに巻いてるわ。嫌なサプライズでしょ。素敵なメロディに足を踏み入れるってね。静かに。突入する。抜き足。メロディー行くわよ。できるわよ。酒。音を立てるな。ゆっくりと鳥の声。キツネが狩り中よ。こそこそと。メロディー行くわよ。酒。我ながら素敵なメロディー。私にもらってほしいって。静かに。水のように動け。音を立てるな。用事隠れの術。だけ。突入する。静かに。突入する。水のように動け。刀を使うか。音を立てるな。突入する。音を立てるな。水のように動け。静かに。だけ。水のように動け。
てるな。そう、静かにね。簡単ね。ワナさん、嫌なサプライズ。鳥の声、楽しいわね。メロディー、行くわよ。静かにして。素敵なメロディー。行くわよ。静かにね。ちょっとワナさん、どこなの？素敵なメロディー。だけ。鳥の声。狐が狩り中よ。ゆっくりと。我ながら上出来。バッチリなもんな。狙いは外さない。突入する。手に入れた。そう、静かにね。もらうわね。静かに。音を立てるな。水のように動け。突入する。静かに。音を立てるな。刃が血を欲しがっている。ゆっくりと、こそこそと。静かにね。突入する。静かに。剣術、水のように動け。バク、やっそ。やらの中を張ってるの。静かに。今行くわ。そう、静かにね。我ながら上出来。静かにして、こそこそと。突入する。音を立て、剣術。個人的な恨みはない。水のよく。
狐が狩り中よ。こそこそと。ゆっくりと。今行くわ。ヘーマーク。蛇みたいに巻いてる。メロディー。行くわよ。うまくいった。誰もいらないんでしょ。だけ。そう。静かに。刃が血を欲しく。個人。音を立てるな。水のように動け。突入する。音を立てるな。水のように動け。静かに。音を立てるな。水のように動け。鮮やかな服の怪しい男。安全祈願。黄色の着物。何故奴らは僧侶と行動を？旅の安全祈願でもしてるのかしら。ならば祈りは聞かなかったということだろう。静かに。個人的な恨みはない。今の聞こえたぞ。誰かいるのか。あれは何だ。ここは立ち入り禁止だ。その虫けらが死んでる。 This game is fucking bullshit sometimes.静かに。だけ。音を立てるな。突入する。静かに。安全。音を立てるな。剣術。俺が敵の気をそらす。刃が血を欲し。個人的な恨みはない。突入する。何を見ている。し静か。鮮やかな服の怪しい男。うん。黄色の着物。何故奴らは僧侶と行動を。旅の安全祈願でもしてるのかしら。ならば祈りは聞かなかったということだろう。音を立てるぞ。静かに。今のは何だ。何が起きたんだ。隠れても無駄だ。刀を使うか。幼児隠れの術。水のように動け。俺が敵の気をそらす。ありえない。こそこそと。鮮やかな服の怪しい男。うん。
黄色の鬼門。何故奴らは僧侶と行動を。旅の安全祈願でもしてるのかしら。ならば祈りは聞かなかったということだろう。音を立てるぞ。音を立てるな。幼児隠れの術、水のように。ありえない。音を立てるぞ。何を見ている。あれは何だ。隠れても無駄だ。くそ、動くな。黙って動くな。音を立てるぞ。幼児隠れの術。ありえない。闇の中を張ってるのか。音を立てるな。痛いじゃない。刀を使うか。風か。 Hit the right earlier. Fuck you. What the fucking bullshit.ちゃんと雲の巣に足を踏み入れるってね。楽しいわね。幼児隠れの術。音を立てるぞ。何が起きたんだ。どうやって。突入する。隠れても無駄だ。なんだ。俺が敵の気をそらす。闇の中を張ってるのか。逃げられないぞ。見つけたぞ。大物め。止まれ。先生堂々と戦え。奴らだ。手裏剣が使え。風を切る。栄翔を鳴らせ。そこで止まれ。間なく探せ。音を立てるぞ。水のように動け。俺は騙されんぞ。追跡は得意じゃないのに。捜索を打ち切って持ち場に戻れ。静かに。やった。我ながら上出来。行方不明だ。もらおうね。罠さん、嫌なサプライズでしょ。俺が敵の気をそらす。幼児隠れの術。あれは何だ。突入する。誰もいないな。音を立てるな。鳥の声。シメロディ。あと誰がいるんだ。見ている。この場所はおっかねえよ。そう、静かにね。素敵なメロディ。誰だ。バッチリな罠ね。誰もいらないんでしょ。できるわよ。水のように動け。音を立てるな。水のように動け。静かに。突入する。さあ、しや、蛇見。
蜘蛛の巣に足を踏み入れるってね。鳥の声。気を散らしちゃいかん。剣術。安全祈願ね。静かに。おじ。そなんだ。私にもらってほしいって。我ながら上出来。さしあし簡単ね。抜き足。狐が狩り中よ。何を見ている。ワナさん起きてね。嫌なサプライズでしょ。刃が血を欲しがっている。ゆっくりと、もらおうね。注目。うん、ちゃんと動く。待て。そこで止まれ。おい、お前、どこだ。静かにして、もらおうね。我ながら、上出来。ゆっくりと抜き足。今行くわ。静かに。ワナさん起きてね。醜いやつだ。嫌なサプライズでしょ。狐が狩り中よ。刀を使うか。水のように動け。手裏剣を使う。手裏剣術。静かにね。簡単ね。手裏剣を使おう。音を立てるな。静かに。暗闇に隠れているのは分かっている。逃げようとし。 Why are they not fucking attacking?
静かにね。楽しいわね。誰もいる。ゆっくりと。手裏剣を使って狙いは外さない。援軍を呼べ。やい。できるわよ。突入する。うまくいったわ。楽しいわね。私にもらってほしいって。静かにして。手裏剣術。水のように動け。静かに。音を立てるな。手裏剣が使える。やったな。そう。突入する。音を立てるな。静かに。水のように動け。静かに。うまくいったわ。簡単ね。私にもらってほしいって。すごく鋭いわ。手裏剣を使おう。音を立てるな。突入する。手裏剣を使おう。うまくいったわ。こそこそ誰もいらないんでしょ。欲しいわね。なんだ。殺されてる。小刀さん。死んでるな。やめて。お願い。こそこそと誰もいらないんでしょ。抜き足。静かに。手裏剣を使おう。水のように動け。我ながら私にもらってほしいって。静かに。突入する。止まる。突入する。静かに。
水のように動け。うまくいったわ。音を立てるな。水のように動け。静かに音を立てるな。できるわよ。誰もいらないんでしょ。音を立てるぞ。俺が敵の気をそらす。ここは待つ。そっ、静かに水のように動け。突入する。狐が狩り中よ。メロディー、行くわよ。素敵なメロディー。うん、ちゃんと動くわね。雲の巣に足を鳥の声。楽しいわメロディー。暗闇に隠れているのは分かっている。さあ、しあし見つけてやるからな。やった。静かに突入する。水のように動け。音を立てるな。水のように動け。ゆっくりと。メロディー、蛇みたいに巻いて。素敵なメロディー。鳥の声。なんだ？できるわよ。静かにして。かかれ。ひどいじゃない。ネズミの歯。やった。逃げようとしても無駄じゃ。静かに水のように動け。音を立てるな。突入する。音を立てるな。簡単ね。そう、メロディー、行くわよ。うん。雲の素敵なメロディー。なんだ？ゆっくりと。我ながら上出来。バッチリな罠ね。セブを呼べ。静かに。手裏剣。セブ。狙いは外さない。突入する。水のように動け。頂戴する。静かに音を立てるな。私にもらってほしいって。突入する。静かに。手裏剣を使おう。風を切る。頭を下げていろ。はい先生。全体進め。上様のために。抵抗もほとんどなく二馬車を抑えた。相変わらず切れる腕前だな。正直に申すとちょいと手助けがあったのでな。ああ、連れを見た。彼女はどうだ。ちょいと手荒だが才能は確かだ。それか俺が不注意になっておるのか。どうやって俺に忍び寄ったのか。なんだって、ハヤト殿。なんでもない。隠れ家で落ち合うんだったな。名は何と申す、少女よ。ユキです、お侍様。
いい名だ。私は大城無限。恐れることはない。隼人先生のお友達ですか？そうだと思いたい。やつはそうは思っておらんかもしれぬがな。お侍様、お二人と一緒にいてもいいですか？ちょっとだけ。どうするか考えておったところだ。隼人殿は実に感心しておるようだが、しかし幼子をこんな危険な目に。お願いです。私はあの方の弟子になりたい。あの方の技を覚えたいんです。考えておこう。I should stop here. See you guys.